はい、コロエディア音楽塾代表長です。今日はアドリブを弾いてみようということで、まず最初ペンタトニックスケールを覚えようという話をしたいと思います。で、ペンタトニックスケールっていわゆるエレキギター、ロックギターでは一番多分よく使われているスケールだと思うんですけど、実際まず演奏してみますね。聞いたことあるっていう感じの音が鳴ると思うんで聞いてみてください。こんな感じの音並びのスケールです。で、まず覚えておいてほしいのはこの形、これがペンタトニックスケールの音の並びです。で、ペンタトニックスケールっていうのは大きく分けてマイナーペンタトニックスケールっていうのとメジャーペンタトニックスケールっていうのがあるんですけど、見てもらえば分かるように押さえる場所は同じです。で、ここに R って書いてあるんですけど、これルート音って言ってですね、いわゆるその基礎となる音、バンドで言うとベースが弾いているところの音ですね。で、それの始まる、そこから弾き始めるんですけど、その始まる場所が違うっていうだけで音の並びは一緒です。で、今日はその始まる場所をとりあえず決めたいんで、Aマイナーペンタトニックスケールっていうので紹介しようと思います。で、A っていうの聞き慣れない人もいるかもしれないんですけど、ドレミファソラシドわかりますよね。これイタリア語でドレミファソラシドっていうんですけど、これが英語の言い方です。 C がド、D がレ、E がミっていう言い方です。で、日本語だと多分音楽の授業とかで波長調とか二短調とか、ああいうハニーホヘトっていうのが日本のドレミファソラシドの言い方ですね。で、基本的にこれギターで言うときとかってコードネームもそうですけど、この英語の表記を使うんで、で、A っていうのはこのラの音ですね。だからラから始まるペンタトニックスケール、マイナーペンタトニックスケールっていう感じです。で、ギターのラの音が6弦の5フレットにあります。なので、ここから順番に6弦5フレット、6弦8フレット、で、5弦5フレット、5弦7フレット、4弦5フレット、4弦7フレット、3弦5フレット、3弦7フレット、2弦5フレット、2弦8フレット、1弦5フレット、1弦8フレット、こういう並びになってます。で、これを今押さえた小指のところから弾くと、ここですね。ここがドの音になってます。ラシド。ラシド。ドの音。ここから弾くと C メジャーペンタトニックスケールって言い方をするっていうぐらいの覚えててもらえば大丈夫です。で、今日は こっちの A マイナーペンタトニックスケール。6弦5フレットから押さえる押さえ方で説明していきたいと思います。で、さっきバックで流れてた音が Am、Dm、G っていう流れなんですけど、 Am から始まってるんですよね。で、こういう時に Am ペンタトニックスケールの音が合うっていうことです。もう一回試しにこれをなぞる形で弾いてみますね。で、こうアドリブを弾くときとかに、
どこのポジションで弾けばいいかわからないってなったりすると思うんですけど、大体ですね、イントロとかサビが Am また C で始まる曲、この時は Am ペンタトニックスケールで弾いてもらえれば、もしくは C メジャーペンタトニックスケール一緒ですね。で、合わない場合もありますけど、合わなければそのままもうずらせていけばどっかで合うとこがあるんで、そうやって音確認しながらやってあげるっていうのも練習になると思います。で、これ今 Am ペンタトニックスケールですけど、これが G の音、ソの音ですね。ソの音から同じ形で始まれば Gm ペンタトニックスケール、人差し指から始まれば、逆に B の音、シの音ですね。こっからこの形で弾けば Bm ペンタトニックスケール。なのでイントロが Gm で始まったら Gm ペンタトニックスケール、 Bm で始まったら Bm ペンタトニックスケールで弾いてあげると合うと思います。で、アドリブを弾く時の、コツなんですけど、このルートの音、この音で音を終わるように弾いてあげるとグッと締まってくると思うんで、そこだけまず気をつけて弾いてみましょう。という感じですね。今この音で伸ばしたり止めたりしてました。で、これにですね、もっとギターっぽく弾くためにチョーキングというものを使います。こういうやつですね、弦を引っ張り上げる動作で、このペンタトニックスケールでチョーキングを使える場所っていうのが、こことこことここになっています。3弦7フレット、2弦8フレット、1弦8フレット、これをいっぱい使ったようとよりギターソロっぽくなるんで、ここを意識して、さっきもちょっと弾いてましたけど、ここを意識して弾いてみますね。こういう感じです。よりギターソロっぽくなったんじゃないでしょうか。で、チョーキングだけでもいいんですが、ギターの奏法、他にスライド、弦を滑らせるスライドだったり、あと左手ピッキングした後に左手だけで叩くハンマリング、逆に鼻スクリーム、こういうのを使ってあげるとよりギターソロっぽくなるんで、最後にそれを演奏して終わろうと思います。ペンタトニックスケールを覚えてアドリブに挑戦してみてください。今日はここまでにします。コロイデア音楽塾代表チョロでした。